はい、皆様こんにちは。酒とともに休日を楽しむコタと申します。今日はですね、いつもなら、仕事終わりなのでこの後はしごに行くんですけど、今日はですね、見ていただいてわかる通り車で、やってきております。なのではしごではございません。ではどこに行くのかと言いますと、ちょっとこの後ろをご覧いただければわかりますでしょうかね。はい、私キャンプに行きたいと思います。はい、初めてのソロキャンプでございます。ということで、まずは食材を調達しようと思いますので、こちら、トライアルさんに来ましたのでお買い物していこうと思います。はい、それでは本日も最後まで楽しんでみてください。お、直売所だって何か売ってんのかな。暑い。180。スイカが売ってるよ。
滑るな。あったよ。うまっ。最高。アボカド忘れた。
でしょう。
本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。